どうも日本語で喋りましょうの岡堂です。このポッドキャストでは自然な日本語でいろんなテーマについて話しています。このエピソードのスクリプトを読みたい人はぜひパトレオンをチェックしてください。よろしくお願いします。はい、今日はアラサーについて話したいと思います。で、まずアラサーとは何かについて説明したいと思います。アラサーっていうのは英語のアラウンド30の略で、だいたい30歳ぐらいの人っていう意味です。で、もちろんね、人によって感覚は違うと思うんですけど、僕の個人的な感覚で言うと、だいたい27歳ぐらいから33歳ぐらいの人がアラサーだと思います。なので30歳からプラスマイナス3歳ぐらいがアラサーなんじゃないかなと思います。で、今僕はちょうど30歳なので、アラサーになって気づいたこととか感じることについて今日は話したいと思います。で、まずは食事について話したいと思います。食事についてアラサーになって結構いろんなことが変わったと思うんですけど、まず気がついたことは食べる量が変わりました。具体的にどういうことかというと、食べる量が少なくなりました。食べる量が減ったんですね。例えば日本で時々大盛り無料のサービスがあるんですよ。例えば定食を頼んだりとか丼を頼んだ時に無料で大盛りをしてくれるサービスがお店によってはあるんですね。で、僕は結構大盛りにしないと損した気持ちになるから、昔はね、いつも大盛り無料の時は大盛りをお願いしてたんですよ。でも最近は大盛り無料なんだけど、別に大盛りじゃなくていいかなって思っちゃうんですよね。全然普通の量で十分だと思っちゃいます。もちろんね、調子がいい時はね、今でも全然大盛り食べられるんですけど、やっぱり、20代の頃とか学生時代と比べて、ちょっと食が細くなったような気がします。皆さんも共感できるんじゃないですかね。やっぱり学生の頃とか若い時っていうのは、食べ盛りって日本語で言うんですけど、すごいたくさん食べますよね。やっぱり体もどんどん大きくなるので、体がすごい栄養を欲してるんだと思うんですけど、30歳ぐらいになってもう体は栄養そんなにいらないよって僕に伝えようとしてるのかもしれません。で、食事で言うと、他にも気になったことがあって、脂っこい食べ物がちょっと苦手になってきました。例えば天ぷらとかフライドポテトとか串カツとか、特に揚げ物をあんまり食べたいと思わなくなりましたね。もちろんね、食べたら美味しいとは思うんですけど、揚げ物を食べた後ちょっと胃が疲れたような気がします。で、普段料理する時もあんまり油は使いすぎないように気をつけてるんですね。もちろんね、脂っこいものっていうのは食べ過ぎは良くないですよね。なので、その脂っこい食べ物を食べる量が減ったっていうのは、トータルで見てプラスなのかなとは思うんですけど、やっぱりちょっと年を取ったなって感じる部分ではありますよね。で、他にも食事で言うと、お酒についても変わったなって思います。僕結構ね、お酒好きなので、普段からよく飲むし、別に20代の頃と比べてお酒の量が変わったとは思わないんですけど、何が変わったかというと、次の日ですね。お酒を飲んだ次の日、すごい疲れが残るんですね。で、お酒を飲んだ後、二日酔いもありますよね。二日酔いも今30歳になってちょっと
取れにくくなった気がします。二日酔いがすごい残るような気がします。で、それが理由で20代の頃は全然平日の夜もお酒を飲んだりして、で次の日何も問題なく会社に行ったりとかしてたんですけど、今はちょっと次の日の仕事のことを考えるとってなって、あんまり平日はお酒を飲みませんね。あんまりというかほとんどゼロに近いですね。全然平日はお酒を飲みません。結構ね、30歳になってから食事が変わったっていう人はリスナーの中にも結構いるんじゃないですかね。で、もちろん30歳になったら体も変わってきますよね。アラサーになると体に変化もありますよね。まず僕が気づいたのは体の衰えですね。不思議だなって思うのは、食べる量は減ってるはずなんですよ。なのに太りやすくなったんですよね。結構これ共感できる人いるんじゃないですかね。やっぱりアラサーぐらいになると太りやすくなりますよね。で、学生の時はむしろたくさん食べても全然太らなかったんですよね。僕はラグビーをやっていたので体を大きくしたかったんですけど、やっぱり食べても太れなくて、体が大きくならなくて、それが学生時代は悩みでしたね。でも今では逆に食べる量に気をつけないと簡単に体重が増えちゃうんですね。もちろんね、学生の時はすごい運動してたから太らなかったっていうのも、理由の一つだと思うんですけど、やっぱり今の方が太りやすいんじゃないかなって個人的には感じますね。なので今は定期的にジムに行くようにしてるんですよね。でもジムに行ったら行ったで他の悩みがあるんですよ。何が悩みかというと、体が思うように動かないんですね。ちょっと僕はもともと腰を怪我しててちょっと悪いんですけど、30歳になったからなんか体の使い方はより気をつけないといけないなって感じます。やっぱり今ジム行っている理由は健康のためなんですよね。なので健康のためにジムに行ってるのに、ジムでまた怪我したら元も子もないですよね。なので運動しなきゃいけないけど、運動の仕方はすごい気をつけなきゃいけないなと思います。もう本当にこれは大げさじゃなくて、久しぶりに運動したりするときに自分の体が錆びついた機械だなみたいに感じることがあります。やっぱり若い時はあんまり気にしてなかったんですけど、準備運動とかストレッチとかやっぱり若い時と比べて今はもっとちゃんとやらなきゃいけないなって感じますね。あと朝起きるのが辛いです。もちろんね、子供の時から朝は苦手だったんですけど、アラサーになってきてなんか前と比べると目覚めが良くないような気がします。なので今はほとんど毎朝起きてからお茶を飲んでカフェインを取るようにしています。お茶を飲まないとなんか一日中眠くなってあんまりやる気が出ないんですよね。結構皆さんの中にも朝コーヒーとかお茶とか飲まないと仕事が手につかないっていう人いるんじゃないですかね。やっぱり大人になればなるほど、体力も落ちるし朝も辛くなって、そういうコーヒーとかお茶とかに頼りがちですよね。なのでもしリスナーの皆さんの中で朝気持ちよく目覚められる他の方法をね知ってる人がいたら、何か裏技を知ってる人がいればぜひ教えてください。で、次に変わったなと思うのが自分の性格です。若い頃ね、年を取るとだんだん性格が落ち着いてくると思ったんですよね。
でもむしろなんか今の方が自分の中の意見とか自分の中のポリシーとか強く持ってるような気がします。例えば自分の意見とか考えを変えてまで友達と仲良くしようとか思わなかったり、無理に相手に合わそうとしなくなったりしましたね。やっぱり30ぐらいになって、やっぱりアラサーになって、実際性格は落ち着いてるとは思うんですけど、それと同時に自分の考えもどんどんまとまってきて、で、その信念を大事にしようっていう気持ちが芽生えてるんじゃないかなと思います。やっぱりアラサーぐらい、このぐらいの年齢から自分の人生について深く考え始めると思うんですよね。で、その中で、自分の信念とか正義とか考えがどんどん固まっていくような気がします。なので性格は落ち着くんですけど、もっと芯があるような人間になっていくんじゃないかなと思います。ただ、だからといって、この自分の信念があるからといって、周りの人の意見を聞かなくなっちゃったりすると、将来めんどくさい頑固親父になる気がするので、そこは気をつけて、常にオープンな心は持っていたいなと思います。どうですか、アラサーのリスナーの皆さんは今日の話共感できたんじゃないですかね。逆にね、もうアラフォーとかそれ以上の世代の方は今日のエピソードを聞いてちょっと懐かしいなって思う部分もあったかもしれませんね。はい。ということで今日はアラサーについて話してみました。皆さんの中にもアラサーの人はいますか？ぜひコメント欄で教えてください。それから今日の話を聞いて少しでも面白いと思ったらポッドキャストのフォロー、YouTube の高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それじゃあ最後まで日本語で喋りましょう。聞いてくれてありがとうございます。今日話した内容の振り仮名と英語訳、重要単語リスト付きのスクリプトを読みたい人はリンクに載っているパトレオンのサイトをぜひチェックしてみてください。そこで話してほしいテーマもリクエストできるのでどしどしメッセージを送ってください。それでは皆さん、さようなら。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。